調子はどう？調子はどう？ジェイコブ、ヘリがそっちに向かってる。できるだけ早く来てくれ。ブルースにバリケードの後ろに回れ。急げ。こちらはブルースで連絡する。危ない。神秘の源はどこだ？答えろ！やめろ！これ以上殺すな！どこにある？待て！待て！教える！アトラスだ！それが地図だ！なるほど。詳しく聞かせてもらおうか。
先住民に圧倒されたクロフとも一緒だ。死傷者数名、死体がそこら中に。クロフトは殺すべきだった。あなたはまだ何も成し遂げていない。クロフトが一枚上手だっただけよ。私は屈しないぞ。トリニティが介入してくるわよ。そうなれば私は使い捨て、死のうが生きようが関係ない。私には神秘の源が必要なの。手に入れる。必ずだ。信じるんだ姉さん。これは神のご意志。私たちは必ず成功する。お願いよ、早く見つけて。もう時間がないの。神よ、この日まで私はずっと耐え忍んできました。私に用意してくださった数々の試練、あなたのために犯してきた罪、全て意味があるはず。お導きください。我に力を。姉のため、あなたのため、トリニティのため、どうかお導きを。ならば血で答えましょう。こんな目に遭わされるなんて。我々が選んだ道、定めなんだ。優しい道ではない。大切な人を失う気持ちはわかる。トリニティはまた来るだろうな。風に物を言わせて。アトラスって古代都市までの古い地図だが、トリニティがいる塔では見つからない。仲間の多くが近くの遺跡に住んでいて、襲撃への備えができてない。私が行くわ、ジェイコブ。助けてくれるのか、それとも自分のために。今は全く同じことよ。怪我人の手当てが終わったら応援を連れて戻る。状況は良くない。どこも攻撃を受けてめちゃくちゃ。アクロポリスに遅れる者もいない。まだはっきり見えないの。全部ぼやけてるわ。頭を撃たれたのなら無理もない。でもまだ戦いずれ治る。今頃アクロポリスについてソフィアが、ソフィアを送り込む。かなり失ったからでしょ。少し外の空気を吸ってくる。目は絶対に閉じるな。元気？キーテジの中心地が山の雪に覆われてから数ヶ月になる。生存者と食料を探しに捜索隊を送ったが、戻ってきた者は一人もいない。氷河から物音はするが、中に生存者がいるものなのか。氷が動いているだけだろうが、正直に言うと人間の声のような音なのだ。預言者の戦士が霊となり、今も凍った道を巡回しているのかもしれない。これ以上仲間を中に送り込むことはできない。預言者と町を失い、これからは自分たちの力でやっていくのだということを受け入れなければならない。
拝もうと思った。何かを示してるみたいだけど、ビザンティンの文字ね。でも
おかえり。いくつかの墓を覗いてみたようね。ええ、でも全部見つけたとは思えないわ。やってくれ、覚悟の上だ。
テントからの眺めを見せてあげたいよ、ララ。夕方の遺跡は実に美しい。一日充実した仕事をし、沈んだ太陽の光がその上でゆっくりと消えていく。すると一つまた一つと火が灯され、炙った肉の香りがキャンプ中に漂うんだ。その肉がモルモットだと聞いて、私は食べるのを遠慮した。ロスが二人分食べたよ。次はお前もここに連れてこられるかもしれない。歴史のテストはどうだったかい？パパと一緒に遺跡に行ったのは私にとって一番幸せな思い出よ。特に私のために小さな発掘場を与えてくれたこと、重要な何かの一員だっていう感覚、忘れられないわ。それはそうと、歴史のテストは満点だったわよ。分かってきたわよ。どこかの場所を示してる。埋葬室みたいね。銀製のカゴ、飾り物として作られたに違いないけど、穀物を運ぶのにも使われたようね。誰かが真夜中にここに侵入した。ポケットにコインを詰め、油やワインの壺をひっくり返し、ここに埋葬されている全てのものに恐れ知らずの無礼な行為を行った。仲間の一人が地上での一時の利益のためだけにこの地を冒涜するほど無情であったかと思うと、心が張り裂けそうだ。この地を同胞からも守る方法を見つけなければならないのか。他のスプールを使えば、イカダを島に近づけることができるんだけど。
船頭に渡す金庫。離れているからといって私たちが野蛮な民族になったわけではない。親しい者たちが亡くなると今期はあまりにも多かったようだけど、私たちは彼らを丁重に葬る。ワインを作るブドウ畑がまだなかった頃には亡骸を湖の水で洗った。死に装束を紡ぐ織機がない時には死者を比較で包んでやった。私たちはほとんどお金を持っていないけれど、今では自分たちで鋳造し死者が次の世界への通行料を払えるようにする。値段があまり高くなければ良いのだけど。あのイカダにはクランクがついてる。興味深いわ。死者に防腐処理をしたのね。王や預言者にふさわしい金の杯だわ。このキーテジで作られたものね。